初の夜行列車降りた時から青森駅は雪の中、北へ帰る人の胸は誰も無口で、海鳴りだけを聞いている。私も一人連絡船に乗り、凍えそうなカモメ見つめ泣いていました。津軽海峡冬景色、ご覧あれが旅岬、北の外れと見知らぬ人が指をさす。息で曇る窓のガラス拭いてみたけど、はるかに霞見えるだけ。さよならあなた、私は津軽海峡